どうもバーマーモスの田中です。ですね、今日はちょっと紹介したい本があります。こちらなんですけどね、潜在意識が答えを知っているというですね、マクスウェル・マルツっていうですね博士が書かれた本でしてですね、最高サイバーネティクス理論っていうですね、理論を提唱されている方なんですけれど、まあ、これは本当にですね世界的名所でね、全世界で3000万部売れてるそうなんですけれど、でですね、本当面白くてこれ何回も読んだ本なんですけどね。でですね、この本、まあ、何かと申しますと、要はね、まあ、タイトルにもありますようにね、まあ、潜在意識をですねすごく活用しましょうというような本なんですけれど、で、特にですね、そのイメージが、ね、潜在意識にもたらす影響ですね、これについてすごく書かれていらっしゃるんですね。でですね、この本の中でよく出てきますのがね、セルフイメージっていう言葉ですねがよく出てくるんですよ。セルフイメージ、これ結構皆さんもね聞かれたことある方、結構いらっしゃると思うんですよね。まあ、セルフイメージってどういうことかと申しますと、例えば自分のことですね、自分が自分のことをどう思うかっていうことなんですよね。例えばね、なんかしょっちゅう失敗ばっかりして、俺はなんでいつもこうバカなんだとかね、俺はバカだみたいなことを思うということですね、っていう人もいればですよ、いや俺幸せだなって、俺なんてついてるんだろうとかね、自分にはいいことばかりが来るとか、自分は頭がいいからとかね、すごくユーモアがあって楽しい人間だからみたいな、なんかそういうポジティブなことを思われる方もいらっしゃるんですよね。これですね、要は、まあ、他人からね、そのもちろんそのネガティブなことを言われるとすごく辛いじゃないですか。辛いんですけれど、でもですね、その他人が自分に対する言葉よりもね、自分が自分に対する言葉の方がものすごく強いっていうようなことを書かれてらっしゃるんですよね。自分が自分のことをどう思うかが一番も強力な、影響をもたらすということなんですね。なのでね、本当に僕もね、まあ、この仕事をしてますとね、かなりこのねネガティブなことを言う人多いんですよ、自分に対して。例えばね、いや誰々さんすごくお綺麗ですよねって言われた時にね、まあ、確かに謙遜するとかね、謙虚に行くっていうのは確かに分かるんですけれど、まあ、でもそれをね、いやいやそんなことない、もう私おばちゃんだからさみたいなことを言う人いるじゃないですか。これがですね、もう自分で自分のことを私おばちゃんだからっていうことがもうどれほど実際良くないかということですよね。まあ、その時だけね言ったのであればあれで、またちょっと違うんでしょうけど、常にね、あなんかしわ出てきたな、もう私もおばちゃんだなとかね、歩くスピードが遅くなった、あもう私おばちゃんだななんて常に思ってるとするならば、それはすごく危ないんじゃないかなっていうような話なんですよね。もうそういう皆さんもですね、心当たりないでしょうかね。自分に対してすごくこうネガティブなことをつぶやいたりとかですよ、実際に人前で言っちゃったりとか、いや俺頭悪いからさとかね、いやもう自分わがままだからさと、結局そういうふうに言うことによって、そういうふうな人間形成になってしまうということなんですよね。ですので、いくらね周りの人から否定されてもね、自分だけはね自分に対してすごく肯定的な言葉をかけないといけないなって、もう本当にすごく気づかされる本なんですよね。常に、自分にとってプラスの言葉ですねをやっぱり、できるだけ使うということですね。もうくれぐれもですね、マイナスのことを自分に言わないようにされた方がいいと思います。バカだとかついてないとかね、おっさんだからとかそういったことを言わないってことですね、口に出さないと。特にねこの言葉に出すことがね、もうめちゃくちゃ良くないんですよね。その潜在意識に対してもそうですし、もう体の細胞とかそこら辺に対してもそうなんでしょうね。言うって言葉に出してもうネガティブなことを言うのはもうできるだけ避けられた方がいいんじゃないかなと思うんですね。だからね、結構お客様とか見られてましてね、もうすごく自分のことをこう、自分自身のことをですね、もうけなす方いらっしゃるんですけどね、もう実際ね、だってそれ言われると、もう私ほらもうすごくおばちゃんだからさなんて言われるとね、本人も自分に対して悪いんでしょうけど、僕やっぱり周りにいる人間もね、あそう言われてみたらおばちゃんかなとかやっぱ思ってしまうんですよね。そういうのもありますしね、私バカだからさってもし言った人がいればですよ、あこの人バカなんだと思って、その人の発言のねバカな部分ばっかりをこうやっぱり吸い上げ、無意識のうちにですよ、吸い上げちゃうということはよくあると思うんですよね。ですのでね、本当もうこの自分自身に対してどう思うか、自分のことをどう思うかですね、すごく気をつけないといけないなということをですね、もう考えさせられる本なんですよね。だから僕も本当に気をつけてます。自分が自分に対して、
実際にね鏡に向かって言ったりもしますしね、自分自身にもとにかく肯定的な言葉ですね。俺はできるとか、俺がやる仕事は全部成功するとかですね、まあ、これねアファメーションとも言いますけど、これはですねまたアファメーションに関してはまたいつか詳しくお話したいと思うんですけれど、ぜひですね皆様もですね、あまずねこの潜在意識が答えを知っているという本、これもぜひ読んでいただきたいです、はい、というのとですね、できるだけ、周りの人が何と言おうかですね、自分に対してはねできるだけマイナスのことを言わず、言葉にも出さずですね、できるだけプラスのことをねつぶやいて、自分はこういう人間だっていうプラスのイメージを持たれたらもう絶対素晴らしい、人生が送れると思いますので、今日はそんなお話をしてみました。というわけで今日はこの辺で終わりにしたいと思います。どうもご視聴ありがとうございました。